日清食品、日清のどん兵衛、鴨だしそば、揚げ麺に液体スープと火薬がついています。日清特有の弱縮れ麺は他にはない独自の食感で、揚げ麺の弱点が軽減されています。スープは結構甘口で刺激が弱いですが、液体らしいキメの細かさと鴨肉のエキスが出ています。練りが大きく香りが強いのはいいです。肉団子は1個だけというのはちょっと寂しいです。